こんにちは、松見です。本日はチャット GPT の API の消費トークン数の計測方法を解説します。トークンの概念とラングチェーンについてまだ詳しくない方はこちらの動画を先にご覧ください。それでは本題に入ります。まず環境構築の方法を説明します。今回はラングチェーンを用いるためラングチェーンをインストールしましょう。そしてこれ以降の説明では OpenAI のモデルを用いるため PIP インストール OpenAI をした後に OpenAI の API キーを設定していきます。ご自身で発行した API キーをこちらのダブルクォーテーションの中に入れて実行してください。最後にトークンを計測するために必要な HIGG トークンというライブラリーをインストールします。これで環境構築は完了です。次に実際の実装方法を解説していきます。今回は IT エンジニアについて30文字で教えてというプロンプトをチャットモデルに対して実行していきます。こちらのヒューマンメッセージに加えて日本語で回答してというシステムメッセージも追加して実行します。トークン数を計測するためにはこちらの GetOpenAI Callback というモジュールを用いていきます。このように With GetOpenAI Callback as CB というふうに記述しインデントを一つ開けてチャットを実行します。そうするとこの CB の中に計測されたトークンに関する情報が格納され確認することができます。それでは実行してみましょう。まず先ほどの IT エンジニアについて30文字で教えてというプロンプトに対してアウトプットはコンピュータシステムの開発保守を担当する技術者というふうに返ってきました。そして CB の中には次のようにトークン used 70、プロンプトトークン数41、コンプリージョントークン数29、サクセスフルリクエスト1、トータルコスト US ドラ 0.00014 ドルというふうに出力されました。このようにプロンプトの文字列のトークン数と生成した文字列のトークン数を出力してくれます。ちなみにこれらのトークンの値を直接取得したい場合は次のように cb.totaltokens やプロンプトトークンズ、コンプリージョントークンズという風に指定をすることで出力することができます。最後に少し余談ですが HIGG トークンというライブラリーの中のエンコーディングフォアモデルというメソッドを実行するとエンコーディングというクラスが生成されてこの中に先ほどの出力の文字列を入れることでトークン数を出力することもできます。こちらを実行してみましょう。そうすると先ほどのコンピューターシステムの開発保守を担当する技術者という文字列が何トークンかというものを計測することができここで29というふうに出力されました。この値は先ほどのここのコンプリージョントークンズの29と一致します。以上本日はチャット GPT の API の消費トークン数の計測方法を解説しました。もっと学びたいという方はこの動画以外にも様々な教材を YouTube と公式 LINE で発信しているためぜひチャンネル登録友達追加お願いします。またチャット GPT の仕事の相談をしたい方やチャット GPT の仕事に携わりたいエンジニアの方は概要欄にあるメールアドレスよりご連絡ください。ではまた。